台湾の皆さん、こんにちは。キスマイフット2です。北山博光です。千賀健人です。宮田俊也です。横尾渡です。藤ヶ谷大輔です。玉森裕太です。二階堂隆です。僕たちはニューシングル、ラブバイアスをリリースしました。聞いてください。最新シングル、ラブバイアスということでございます。これ、玉森さん、ドラマですね。はい、そうなんですよ。今出演させていただいているドラマ、オーマイボス、恋は別冊での主題歌となっておりますね。すごいね。はい、いいタイミングでまたかかるんだよね。うん、ね、また曲がね、うん、いい曲なんですよ、とっても。なんか、誰もがこう一度はきっと経験したことがあるであろう、うん、もうどうにもすることのできないような愛おしさだったり、恋する思いっていうのを、気持ちを込めてキスマイが今度歌わせていただいております。はい、ミディアムバラード、ラブバラードとなっております。ミディアムバラード、はい、もうちょっとパフォーマンスもね、いつものキスマイとはちょっと違うというか、違うね、マイクスタンドを使って、確かに初めてだね。初めてだね、シングル、シングルでも、また大人っぽいキスマイが見れると思う。なっております。確かにね。さあ、カップリングも豪華ですね。うん、そうだね。食材マーケットもだって、シックボーイズさんにあれだよね、書いてもらったりとかしてるから、なんかそこら辺もね、ちょっとキスマイの音楽にはなかったような音楽になってんじゃないかなと。で、オリジナルカラーもあるね、東京インテリアの。ね。ね、これもなっておりますし。いい曲です。はい。はい、なるほど、なるほど、豪華な、ラインナップになっております。はい。ニューシングル、ラブバイアス、たくさん聴いてください。それでは以上、キスマイフット2でした。バイバーイ。聞いてね。台湾のパンよめん、ダチャハオ、ボメシ、キスマイフット2。我是北向红湾，我是一生一代，我是光点正在。我们的新单曲《Love Bias》打压榜将在3月12日发行。耶哈哈！この曲はちょっと大人っぽいね。うん。ミディアムラブバラード。ラブバラードになってます。ラブバラード。台湾のみんなもちょっとキュンキュンしてもらえるような曲になってんじゃないかな。うん。確かにね。お会いに。でもドラマもね。そうなんです。今僕が出演させていただいております、オーマイボス、恋は別冊でが、台湾でも放送されてるということなので。そうなの。そうなんですよ。すげえじゃん。いや、嬉しいことですよ、本当に。これみんな見てくれてんのかな、台湾の人。ねえ、これでまた、キスマイフット2もね、知ってもらえたら嬉しいと思うので。うん。イディン・ヤオカン。お、お会いに。ちょくちょく入ってくるね。でも、台湾も行ったよね、俺らもね。行きました。ね、楽しかったね。すげえいい思い出だけど。うん、まあ、今この時期だからね、ちょっと会えないかもしれないけど、もしね、着いたら絶対行きたいね。行きたい。みんなにお会いしたいですよ。いや、向こうのさ、台湾の方もさ、日本語とかでさ、すごい歌ってくれたりとかさ、うん、確かにあるじゃない、うん、そう、だから俺たちも歩み寄ろうって言って一生懸命中国語のお勉強を我々させていただいてるのでお恥ずかしいな。一緒に寄り添い合って素敵な関係になれたらいいなと思っております。すぐ会いたいですね、またね。ね、接下来、夜景道道支持キスマイフット2希望可以快点见到台湾的大家，请大家听着 Snap 的词的歌，等我们再去台湾哦。谢谢大家，以上 Snap 的词でした。再见，再见。再见。